はい、皆様こんにちは。 YouTube 筋トレ動画評論家の峰さんです。本日は1000万再生された足痩せ成功者続出、1週間で足痩せトレーニング動画ワンウィークレッグワークアウトの解説はい、ということでね、突然始まりましたこのコーナーなんですけども、今回のコーナーはですね、私はですね、まあ、YouTube 普段から、たくさん見てるわけなんですけども、YouTube でね、最近の筋トレ動画とかエクササイズ動画ってたくさん上がってると思うんですよね。で、皆さんもね、その動画見ながら運動したりとかっていうことが、まあ、例のコロナ禍ぐらいにね、大流行しまして、そこで一気にわーっとね、各種エクササイズ動画、あと筋トレ動画を発信する方が増えたという状況になっていると思います。で、まあ、もちろんね、その動画が増えてきたことに関しては業界活性化されていいなと思ってるんですけども、じゃあその動画に対して、まあ、本当にその人に合ってるのかとか、その内容が正しいのかどうかとか、適切なのかっていうところに関しての観点って、一般の方ってなかなか判断しづらいと思うんですよね。で、そこで今回ね、私、筋トレ指導歴27年、パーソナルトレーナーも指導として27年、そしてトレーナーを育成したりとか、あと医療系専門学校でも教えたりとかっていう形で一応やらせていただいている私にとって、まあ、これをね、動画の内容をちょっといろいろ評論してみるじゃないかという企画を考えて、この動画を撮影しているというところですね。で、本当に YouTube の中のエクササイズとか山ほどありますんでね、最初ではどれからやっていこうかなというふうにいろいろバーッと見てたんですけども、やはりね、まずまあ皆さんによく見られている動画を選択しようということで探してたんですけども、その中一つね、動画を見つけまして、それがね、今話しましたこの1000万再生された足痩せ成功者続出、1週間で足痩せトレーニング動画ってやつなんですね。で、こちらの動画ですね、もちろん概要欄に全て貼っておきますけども、ひなチャンネルさんという方ですね、この人も登録が現在で270万人いるっていうね、ものすごい方ですけどね、はい、まあ、可愛らしい女の人なんですけども、こちらの方がね、発信している動画で、もうこの動画もう3年前の動画なんですよね。3年前の動画になってまして、ですごいんですけども、5000万再生数がね、5929万再生現段階されているというやつで、もうバケモン動画ですよね、いわゆるね。5000万回見られてなかなかないですからね。まあ、そのね、やつ見つけたんで、まあ、今回ね、この動画についての解説をしていこうかというふうに思っております。で、もちろん残念ながらね、動画とか画像とかもちょっと著作権の関係とかあると思いますので、僕の動画では使いませんので、ぜひね、この僕の動画を見た後に、まあ、ひなチャンネルさんのね、リンクに貼ってます動画を見に行っていただきまして、いろいろ見ていただければいいかなというところに思ってます。あとね、基本的に僕はこの動画に対してすごくいい印象を持ってますね。まあとでまた意見を言ったりとかしますけども、僕が基本的に紹介する動画はいい動画限定です。悪い動画に批判するようなことはしません。いい動画っていう前提の中で、まあ、僕なりの視点であるとか考え方をちょっと入れていこうかなってだけの視点なんで、決してね、僕は悪口言うのは大嫌いなタイプなんで、まあ、それだけねご了承いただければ結構かなというふうに思っております。はい、まあ、まずね、あとね、一般の方、ね、皆さんなんですけども、まずね、足ってそもそもね、今回足痩せ動画ですけども、足ってなかなか細くならないですよね。あとね、細くしようと思っていろいろやるんですけども、やっぱね、しんどいこと結構多いと思います。私もね、指導で足痩せのことを、伝えたりしますけども、やっぱ大変なことなんですよね。で、それでね、そのしんどい足痩せ動画なんですけども、今回ね、この動画を見ていただきまして、まあ、やはりね、今回の足痩せ動画って10分というね、短い時間で行えると、やっぱ長くするとしんどいじゃないですか。ですから10分でできるってすごく便利なことですし、モチベーション維持もなってくると思うんですよね。そういった意味ではこの10分の動画ってすごくいいなと思ってますし、まあ、楽しくね、足痩せに取り組むことができるということなんで、まあ、皆さんもね、女性の方で足痩せしたいという方に関してはすごくいい動画だと思っております。はい、そんな感じで、じゃあ早速ね、ひなチャンネルさんのこの1000万回再生された足痩せ成功者続出、1週間で足痩せトレーニング動画に解説をしていきたいと思います。はい、まずね、この動画を見る上での注目ポイントを3つご紹介します。で、まず1番目、1番目はですね、時間にしますと、動画の時間ね、46秒付近のところなんですけども、この片足上げエクササイズ、足をこうクイックイックイと上に上げるエクササイズやってるんですけども、こちらはね、すごくいいエクササイズだと思っております。で、理由としては、このね、足を上げるって動作に関しましては、インナーマッスルであるね、腸腰筋ってところ
を、鍛えることができるというところなんで、この腸腰筋ってねすごく大事な筋肉で、この腸腰筋に関してはやっぱり姿勢の改善とかね、骨盤の位置の安定とかってことに関してのすごくね大事な筋肉になってきますので、まずここの部分を強化している、まあ、トレーニングしているということはとてもいい内容だなというふうに感じました。やはりね、足痩せといっても足だけじゃないですからね、鍛える部分ってね、足に関連する筋肉をいろいろ鍛えていくことが大事なんで、この腸腰筋に関しても全然とってもちゃんと鍛えていくことは素晴らしいなというふうに感じました。次2番目ですね。次ね、2番目は動画の5分56秒付近のとこなんですけども、ワイドスクワットっていうね、スクワット、足を広げて、足をちょっといつもより大きめに広げてやるスクワットをやってらっしゃったんですけども、このフォームがめちゃめちゃ綺麗でしたね。はい。で、きっちりやってはったなというふうに思いました。で、まあ、スクワットに関してはね、正しい知識を持ってほしいんですけども、なんかね、スクワットやったら足太くなるんちゃうかと、筋肉つきすぎちゃって、太くなっちゃうんじゃないかという誤解をしている方が非常に多いんですよね。けれどもちろんね、筋肉っていうのは負荷を与えて、でその負荷がめちゃめちゃ大きな負荷でしたら筋肉は肥大します。けどその負荷っていうのが低い場合ですと肥大することはないんですよね。要するに太くなったりすることはまずないです。逆に筋肉を使うことによって活性化になっていきますので、まあ、例えばむくみが取れたりとかね、あと血流良くなっていきますので代謝が上がっていきますので脂肪が燃えやすくなったりというメリットがありますので、スクワットに関してはぜひとも足痩せに関してはやっていただいた方がいいなというふうに思っています。でそこでこのワイドスクワットっていうのは基本的に内ももですね、内転筋っていうところの関与が多くなってくるという部分と、あとお尻の筋肉もね使いやすくなってきますので、やはりこの2つの筋肉ってね、お尻の筋肉と太ももの内側の筋肉って、まあ、足痩せ、まあ、足の形をきれいにするためには必要な筋肉ですので、そこをねしっかり、メニューに入れているということに関してはすごくいいなというふうに感じました。はい、注目ポイント3つですね。これですね、動画の最後の方なんですけども、まあ、エクササイズ通り終わりまして、まあ、ワイプの方にポンと出てたんですけども、最後にね、体の鍛え方とか、あとね、基本的な栄養の話とかね、栄養のことも大事なんだよってことをちゃんと伝えてたという点ですね。どうしてもね、エクササイズ動画って、エクササイズだけしか伝えない傾向が多いんですけども、ちゃんとね、ひなチャンネルさんの場合は、ちゃんと栄養も大事だよと、ね、他のことも大事だよ、だそれも混ぜてやってってね、みたいなことをちゃんと説明されてたんで、これすごくね、いいことだと思います。やはりね、基本的に痩せる痩せないの話になってくると、絶対ね、まず栄養っていう部分が大事になってきます。栄養っていう部分が大事で、それで、プラスエクササイズとかっていうね、なってきて、あとね、柔軟性とかもそうですし、あと睡眠とかも大事になってくるんですけども、やはりその部分が一つになって初めて足痩せが完成するという部分なんで、まあ、だから今回みたくね、まあ、エクササイズの動画中心なんですけども、ちゃんと他の栄養の大切なことも話しているというのは非常に良かったなというふうに感じましたので、これを3つ目だけさせていただいたという形ですね。はい、まあ、まずね、この見るポイント、注目ポイントは今の3つになりますね。はい、で 次の3つに関しては、この峰さん視点、僕の視点から見ていって、まあ、こういうことを考えた方がいいんじゃないかなってことを、まあ、ちょっと3つほどお話していこうと思います。峰さん視点、はい、ちょっとね手下げてみましたけども、はい、まず1つ目ですね。峰さん視点の1つ目なんですけども、まずね、オープニングで足をこうね両足上げてこうクロスするような運動をやってらっしゃったんですね。でこのエクササイズもちろんね効果的っちゃ効果的なんですけども、このエクササイズはちょっとね腹筋、足を上げてクロスするって結構ね、まず足を上げる段階でさっきの腸腰筋もそうですけども腹筋よく使うんですよね。腹筋使ってこう上げながら足をクロスしますので、結構初心者の方にはきついんじゃないかなという感じですね。例えば腹筋弱い方って非常に多いと思いますし、女性なんか特に、ね、腹筋弱い方多いと思いますので、そういう方にはちょっとしんどいかなと思いますので、まあ、これでちょっとね、腹筋鍛えてからでそこそこ強くなった中級者編ぐらいで足を上げてクロスの運動させた方がいいんじゃないかというふうに感じました。まあ、けど今回のエクササイズが中級者編とか上級者編って書いてなかったので、何級をターゲットしてるかちょっと分かんないんですけどね。まあ、初心者向けやったらちょっときついかなという印象でしたね。はい、次2番目なんですけども、峰さん視点2番目、3分50秒ぐらいのところですね。で、四つん這いの状態のストレッチやってなんですけども、この四つん這いのストレッチはちょっとね体幹の弱い人には難しいかなという感じですかね。もちろん、ね、体幹の強さがあったる程度ってできるようなストレッチになってるんですけども、まあ弱い人に関してはちょっとこのストレッチは難しいかなというふうになっていますので、もうちょっとねこの別の方法でのストレッチも選択してもよかったのかなというふうには感じました。まあ、もちろんストレッチってさまざまな方法があってやり方があってってあるんですけども、これもね上級者とか中級者とか初心者って分けてやっていかないと、そのポーズ自体が取ることはしんどくなってしまうことも結構多いんですよね。
ですので、まあ、今回が、まあ、一応今回の動画は僕初心者とか、まあ、運動初心者編の動画なんかなと思って見てたんですけども、まあ、そういう面で見たらちょっとしんどいかなというふうに感じました。最後3番目ですね、見算して3番目なんですけども、7分10秒ぐらいのところですね、で片足のヒップリフト、あの寝転がってお尻上げっていうのバージョン、通常ね両足で上げるんですけども、それを片方の足だけで上げ下げするバージョンあったんですけども、これも結構ね、あの初心者には難しいエクササイズかなというふうになってきます。でこれね、結構あの片足で言うことに関してもちろんちゃんとしっかりお尻使えれば効果的なんですけども、片足でバランス取るのも難しいので、結構ね太ももとか太ももの後ろ使いがちになりやすいんですよね。ですね、そうなってしまいますとヒップリフトの効果としてはちょっと減ってしまうなというところなんで、基本的にはまあやっぱり両足のちゃんとまずヒップリフトをきっちりやらせていって、で両足の段階での負荷を上げていくような形、例えば両足で回数を上げていくとかね、両足の段階で例えばチューブを膝に巻いてチューブでちょっと開いた状態で上げていくと強度上がっていったりもしますけども、そんな感じでまず両足でのエクササイズをしっかりやらせていった上で、でお尻の使い方が上手くなったとかね、あと筋力ついてきたとなってきたら片足に持っていくというバージョンの方が良かったのかなっていうのは感じましたね。もちろん決してね片足とヒップリフトが効果ないわけじゃないんですけど、ちょっと難しいんですよね、あの効かすっていうか使うにはね。ですね、そういった場合にはもうちょっと簡単なやつやった方がいいのかなというのは感じました。はい、まあ、一応ねこの3つのポイントが、ミネさん視点ですね、まあ、こう僕やったらこうした方が良かったかなっていうところなんで、まあ、もちろん一個一個のエクサイに関しては悪いもんじゃないので、そこだけ皆さん勘違いないようにしてくださいね。はい、まあ、こんな感じで今日はね、ひなちゃんねさんのこの動画を解説してみました。で基本的にはね、あの筋トレって皆さん難しいですし、なかなかね大変だと思いますので、まあ、こういうねまず動画を参考にしていって、まず自宅でねちょっといろいろやってみるのもありなんじゃないかなというふうに思っております。で、自宅でねやっていく中でもう分かんないところ、あと何か聞いてか聞いてないか難しいなる感覚が得られないところが出てきますので、そういう時になったらね改めて、まあ、専門家の意見を聞いていただくのはベストかなというふうに思っております。でね、あのこういう動画なんですけども、まあ、まずねあと安全第一にもしっかりと注意してやっていただきたいというふうに思っております。でもしねこういう動画をちゃんと、こういうエクササイズやりたいんですというような不満とかありましたら、当事務にね聞いていただきまして、体験セッションをぜひともお勧めさせていただいています。あの当事務はいろんなねこのようにいろんな器具も置いてますし、あといろんな専門家、各種の専門家もたくさん揃っていますし、あの指導に関してはね絶対的な自信を持ってますので、まあ、そういうね本気で体を変えたい人に関しましては、大阪の西中島南方の近くにすぐ近くにある当時のサーティーボディでよかったらお越しください。また概要欄にもねあのホームページのリンク貼っておきますので、ぜひともそちら覗いてみてください。あとね情報も様々発信してますので、インスタグラム等のそちらの方の SNS も見ていただけば採用かなと思っております。はい、まあ、こんな感じで今回1回目終わりましたけども、また今後もね、あの皆さんのこの視聴者の方で、この動画についてどう思いますかとかね、ちょっと感想をくださいとかっていう、もしね、あのエクササイズ動画、筋トレ系の動画ありましたら、よかったらまたコメント欄に、貼っといてください。で僕その動画見に行きまして、自分なりの考えとかいいポイントとかをまとめて、またこういう動画に作って、皆さんに発信をしていこうと思いますので、ぜひとも、コメントをお願いいたします。でその他にもね、いいね、あとよかったらチャンネル登録もぜひともお願いいたします。はい、またね次回の動画でお会いしましょう。皆さんの素敵な筋トレライフをお送りできるように発信していきます。はい、で以上で終わりますので、また次回の動画でお会いしましょう。はい、さよなら。